はいどうも、シンです。本日もアークサバイバルエボルブドをやっていきます。滝いいですよね。今回ですね、バレンタインイベントが始まりまして、今回に関しては、あまりイベント内容のご案内とかですね、よく上がると思ったので、やるつもりはなかったんですけども、どうしても今回バレンタインイベントって例年のごとく釣りがメインになりまして、始めたての人ってなかなか釣りのことって知る機会少ないのかなと思いまして、釣りのあれこれ、小技とかですね、ご紹介できればと思いまして、今回急遽作ることにしました。ちょっと準備とかですね、急ピッチでやってるので、いろいろ至らないところはあると思うんですが、ご容赦ください。では、早速本編始めていきましょう。どうぞ。ではですね、まず、イベントに関してなんですが、イベント内容としてはこちら。主に大きなところでいくと、よくあるイベント用のカラーですね。恐竜が発生するっていう部分と、テイム倍率とか、ブリーディング倍率とかですね。のアップ。イベント用のスキンであったりとか、過去と新しいのを含めて、エモートであったり、あとチビペットですね。などが、一般的な部分になっております。今回のバレンタインイベントに関しては、メインとなってくるアイテムが、キャンディーとチョコがメインになってきます。このチョコを手に入れる手段ですね。っていうのが、基本的な部分としては2つあります。1つ目に関してなんですけども、ブリーディングというところで、こちらにドードをご用意いたしました。ドードであれば、始めたての人でも、簡単にテイムできるものになるので、もちろんドードでなくても何でもいいんですが、修正で、オスメスまず揃えます。この交配可能っていうところをしていただいて、メスの方にも交配可能っていうのをします。昔は放浪にして囲ってっていろいろしないといけなかったんですが、今は簡単になってるんでこんな感じです。あとはこういう形、ドードー結構判定が近くないと反応してくれないんですが、こういう形で赤いハートマークが出ます。これ交配中の印でこうやって交配ゲージが進んでいきます。ドードーに関しては割と近くないとこの交配を始めてくれません。レックスとかでっかい恐竜は割と離れてても広範囲でやってくれるんですけど、そこだけちょっとご注意いただいて、赤いのがこうやって出てるかどうかと、交配ゲージ進んでるかどうかですね。を見ていただければ、こういう形で進んでいきます。はい、こういう形で卵を産んでくれます。で、この産んだ時に一緒にアイテムを落とします。キャンディーであったり、チョコであったり。ただ、確実ではないので、確率で産んでくれます。で、そんなに頻度は高くないです。で、一回産むと、こういう形で交配の準備期間っていうのが生まれます。これは恐竜によって違ったりするんですけど、次交配できるまでの時間が変わってきます。ローカルとかでしたらもちろん調整できるんですけど、オスは特にないです。生まれてしまった。子供が何もしなくて生まれてしまった。ちなみにこれがドードの赤ちゃんです。はい。こんなことをしてる余裕はないので、本題に戻りますね。イベント関係に関しては、こういう形で調理鍋、こういうの調理鍋ではダメです。普通の調理鍋ですね。開きまして、ここにイベント中は休日っていうのが出ます。で、ここでこういう形でイベントアイテムは交換できるものになってます。必要アイテムと、キャンディーとチョコレートなどで交換していきまして、チビペットも、ここで交換することも可能です。ランダムで出てきます。作成すれば。前のエモートと今回のエモートですね。などが出てきます。もちろん火入れてになるんで、藁なり木なりで火入れて、原料入れて、料理作るのと一緒で作る感じになります。次にメインとして計画的にすると、釣りになってくるんですね。釣りをするにあたって必要なものが、まず釣り竿と餌。餌になるのが樹液。これが一番下の餌だと思ってくる。ランク的に。で、次にヒルの血。
昼倒した時に手に。これに関してはスタックできます。で、その次、一番いいのがこの蜂蜜っていうものになります。これがちょっと最初の時に入手するのは難しいかもしれないんですけど、始めたてでですね、取得していただければというところですね。昼のちと、蜂蜜に関しては消費期限があります。昼のちはまあ結構長いんでいいんですけど、蜂蜜に関してはそんなに長くないので、本来であればこの時間なくなっちゃうと使っちゃいますし、まあ恐竜に入れれば長くなります。まあ冷蔵庫とかですね。入れれば長くなるんですけど、一個小技というか裏技というのかありまして、釣り竿に設置します。すると元に戻ります。これをまた外すとリセットされます。つけて外す。これプレステ4でもできるんで、外す方法は多分見ていただいたらわかると。はい。ちょっとプレステ4の外し方を忘れてしまったので、ご確認ください。こういう形で、スキン外すのと同じ感じで外すことができるんで、これするとリセットができるので、腐りかけたものに関しては、これでリセットしてずっと使うことが一応できます。恐竜とかに持たせて、まあ使う分だけ持って、腐りかけたら一回つけて外してっていうのを繰り返せば、リセットすることができます。こんな感じですね。初期は20分ですかね。普通にで持ってたら20分ぐらいしか持ちません。この状態で、まあ、スロットで持って、普通に釣り竿を浜辺で構えようと思っても構えれません。で、釣りする方法は水辺である程度高くてもできるんですけど、ギリギリのところで椅子とかベンチがまあ基本ですね。に座ればこういう形で持って投げることができます。こういう感じですね。であれば、かかるっていうものになります。もちろんこっちでもできます。ちょうどここにシーラカンスがいるんですけど、今回シーラカンスの通常のものは意味ないです。あとサーモンも意味ないです。今さっきリセットかけたとこなんでまだあんま湧いてないんですけど、ハートついたシーラカンスがいます。それを釣り上げると、キャンディーとかイベントアイテムですね。そことかを手に入れれます。シーラカンス自体は3種の餌ですね。樹液でも、昼の地でも、蜂蜜でも釣ることはできます。ただ、サイズが結構限られてまして、蜂蜜だと基本的に全部釣れると思っていただければいいです。でっかいやつとか釣るといっぱい手に入るのと、チビペットとかそういうのも入ってくれるんで、基本的にはできれば蜂蜜で釣った方がいいです。で、もちろん、イカダに置いてすることもできなくはないんですけど、公式とかだと迷惑になるのでやめましょう。まあ、壊すんだったら別にいいんですけどね。別の方法がありまして、恐竜に乗って釣りができる恐竜がいます。一人がこのペラゴリンスっていう感じで、水辺になるとスーって動くんで、これだと飛んでる時はあれなんですけど、こういう感じで水の上降りていただいて釣りをすることができます。こんな感じですね。で、もちろん飛べるんで、シーラカンス探しながら、空いてるところ探しながらですし、椅子だと、建築に引っかかる場合があるんですね。近くに建物あると。ただ、こういう恐竜とかだと、それに引っかからずに釣りができるので、まあ、おすすめです。で、ペラゴニス君だと、ボーラ効きますし、前回お伝えした、プテラのテイムですね。でも使えます。もう一人、ロスアイランドにはいないんですけど、ガスバック君も、空気吸ってですね、状態だとこうやって水面に浮くんですけど、ガス吸った状態であれば、こうやって釣りをすることができます。ガスバックいるところであればガスバックでっていうことも可能で、ちょっとテイム大変ですけどね。始めたてとかだと、まずこのペラゴルニス君をテイムして、まあレベルなんでもいいんでね、絡まれた時も飛んで逃げれるので、まあペラゴルニス君テイムして、サドルだけちょっと頑張って、レベルが43ですね。サドル作ることができるので、そこまではちょっとレベル上げないといけないので、ドードとか適当にテイムしてですね、いっぱい卵を産ませるっていう手段。で、レベル上がれば、ペラゴルニス君捕まえてテイムする感じ。釣りを
する感じでいいと思います。どちらにせよ、そこそこ、頑張らないといけない部分はあるんですけど、餌に関して樹液は、レッドウッドの木ですね。に、この樹液の蛇口っていうのが36で作れるので、これを作っていただいて、レッドウッドの木に刺していただいて、採取ができるものになってます。主にはツリープラットフォームですね。などをつけて、同じ高さに、刺せるので、おおむねだいたい1本の木で2個ツリープラットフォームがつけれて、蛇口が4本刺せるはずなんで、1段に対して全部で8本刺せます。で、しばらくすると樹液が勝手に溜まってるので拾うっていう感じですね。ヒルの血はヒル倒して、手に入れると。で、蜂蜜は手段としては、レッドウッドとか、各所に蜂の巣があるので、そこからただ取るか、もしくは女王蜂、蜂の巣壊して、女王蜂出して、テイムするという形で、女王蜂テイムすれば、蜂の巣が設置できるようになるんで、拠点に置いて、蜂の巣の中にエアフラワー入れれば、時間が経てば蜂蜜が溜まっていきます。蜂の巣開けるときは、蜂に攻撃されるので、ギリーセットをフルセットしていれば、蜂に攻撃されずに、蜂の巣開けることができます。近くのね。ざっとそんな感じですかね。なんで、始めたての場合は、とりあえず、ドドとか、テイムした恐竜をどんどん卵をですね、産んでいただくのを待つっていう形で、一応ドドとかでも出してくれるんで、確率で頑張る。ちょっと確率そんなに高くはないんで、めちゃめちゃ生まれるっていうわけではないんですけど、数で勝負していただいて、ある程度レベル上がったら、こういう形で釣りをする。椅子とかでもできるので、最悪、椅子、回収はできるので、置けるところがあるんであれば、置いて釣りをする。昼の血とかだったら割と手に入れやすいと思うので、レベル関係なく、昼さえ倒せれば。なので、肉食系テイムして、昼どっか倒せる部分あれば、ユタラプトルとか、初期の肉食恐竜テイムして取りに行ってもいいとは思います。行き来が大変だと思うので、どちらにせよある程度釣りをするのであれば、テラとか飛行恐竜も必要になってくるので、どちらにせよおそらくペラゴニス君が早いと思います。近くにあれば、こういう椅子とかで餌集めてきてるのもありです。で、釣り始める前に一応こういうハートのシーラカンス、こういうやつですね。これが、チョコとか手に入れれるシーラカンスになるんで、これがいるか確認してからの方がいいです。いなくなってる可能性もあるんで、多分今のタイミングとかだと結構みんな釣りしてる可能性もあるので、後の方になるとあれなんですが、今回ちょっと1週間しかないので、ちょっと急ぎ目に集めていただければいいかと思います。一応簡単に言うと、キャンディーに関しては色変わるのと、スピードがちょっとだけ速くなります。距離に与えると。時間は24時間。で、チョコに関しては体力回復。前回ですね。テイムしてる恐竜と自分に関して。テイム中のものに対して、昏睡させたものに対しては体力回復もあるんですけど、テイムが 40% 進みます。なので、テイムしにくい、それこそギガであったり、モサであったりっていうのもいいですし、普通に、テイムしたい恐竜に使っていただければいいです。で、そこに関しては、手動で食べさせないという、勝手に食わないので、効果発揮しません。注意いるのは、1個使って、すぐ多分お腹減ってですね、次の食べないとテイム効果落ちちゃうんで、肉とか入れて、プラスアルファで使う方がいいです。ある程度お腹減らしてからだと結構大変です。最初から入れるんであれば余裕があるんで、肉入れて、チョコ入れて、チョコ使って、あとは肉消費するのを待つみたいな感じですね。ちょっと時間管理難しいかもしれないんですけど、テイムは早く終わります。もちろんその分テイム効果も維持できたりするので、最初の、キブルであったり、羊肉であったり、なかなか集めにくい時とかでも結構有効活用ができます。そんな感じですかね。あと、今回スキンとか調理鍋の交換にもチョコ使うので、結構大変です。どっちに使うかとかが大変ですね。釣りに関しては、とりあえず来てくれるのを待たないといけない。で、どの子が食いついてくれるかっていうのもあるので、ある程度狙っていけば、あとは待つだけです。で、最初に食いついてくるまでに少し時間があったりするので、あまり焦らずにじっと待っていただいて、
という感じで押して、出てくるやつを、する感じになります。こんな感じですね。これ今の普通のシーラカンスが来ちゃったんで、こんな感じになってます。で、プレステ4だと普通に丸とか方向キーとかそういう感じになりますし、PC だと今のように、主に行動系のボタンが出てくる感じに。では、簡単ではありますが、本日は以上となります。こういった形で、いつもはトラップであったりとか、建築動画、あと冒険動画ですね、上げていっておりまして、極力、どちらかというと、始めたての人向けに動画作ってたりもするので、ぜひご覧いただければ嬉しいです。役に立ったよとか、面白かったよっていうのがあれば、高評価ですね。あと、チャンネル登録よろしくお願いいたします。ではまた次回お会いいたしましょう。バイバイ。